ジョラバツとは、シラギの古い国語、あるいは、大韓民国継承北道慶州市の古称である。シラギの思祖、僕各巨星が即位するときに、ジョラバツあるいは、ジョナバツという国語を使用した。この他にも、ジョマリアバツ、カクラ、カク、ロジョバツなどがあるが、これらはすべてカクロの同音意訳であって、ユウ、ムラなどから来たものである。シラギは、ジョバツ、カク、 呂などから変わってきたもので、22代、師匠王の時に正式国語として採用された。また、白木の首都の名称として、大韓民国継承北道慶州市の古称あるいは、歌唱としても用いられる。猿ササヒ博氏は、朝鮮上古市で、都の説を展開した。井上秀夫は、三国式の翻訳で、三国維持では、ジョラバツエの文中として白木語による、 OK の訓であるとする、すなわち、ソウルの語源であるとの記述を紹介しつつ、ジョナバツの女と読み、こう、上の意と解釈し、なお、国の古語とする説と、と読んで、少林の意味とする説、罰は、と読んで、尊落の意味とする説を紹介している。ありがとうございます。